はい、どうもおはこんばんにちは、イスゲーです。はい、今回からですね、 3DS のソフト動物の森ハッピーホームデザイナーの方をやっていきたいと思います。実況の方ね。で、このね、真ん中にいるのが私、イスゲーでございます。でね、一番最初チュートリアル的な、もう本当の始まりのところを撮ったんですけど、なんか動画アップしようとしたら消えちゃったんで、まあね、チュートリアルはさておきの一番最初のね、お仕事からやっていこうと思います。一番最初の動画見せたかったんだけどね、まあ仕方ない。で、これは直撮りになりますね。まあ画面見たらわかると思いますけどね、直撮りなので指とかこういうの映ってくるのですけど、あ、映ってきて、さらに下の画面は映りません。はい、そこら辺ご了承ください。では行きましょう、動物の世界へゴー。はい、入店入店。はい、急いで急いで。ねえ、もうすいませんね、もう挨拶も終わって着替えも終わっちゃってね。その一番最初チュートリアルの翌日から始まるということになりますね。ごめんなさい、初めからできなかったんですよね。あ、キャラメル様。あ、私イスゲが担当させていただきます。で、はいはい、さあ、キャラメルさんですね。あ、はじめまして、イスゲと申します。あ、はい、キャラメルさん。いいね、マイホーム。ほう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 、そうなんですよね。そうそう、蝶のどかですよ、ここ。小さなお家。あー、そっか、ちっちゃいお家ですね。ほうほう、おめでとうございます。おめでとう、キャラメルさん。あー、そういうことですね。最低限のもの。本が大好き、本に囲まれた暮らし。ほうほうほう、了解です、お任せください。シャヒーン。そうなんですよ、一番最初の部屋はこのね、たくみさん、たくみさんのお部屋をコーディネート、ね、なんだっけね、ラブリーなコーディネートにしてくれというね、要望だったので、ラブリーに作ってあげました。まあ先輩だからね、あげましたっていうのはよく、よければね、そのこのたくみさんのお家もちょっと映したいね。まあまあまあ、行こうか、コーディネート。はいはい、じゃあ行きましょう、2個。お、段ボールが3つほど。読書を楽しめるようなお部屋になると嬉しいです。ワン、そうそうそう、この子人はワンちゃんなんだね。よいしょ、はい、持ち込んだもんね。そうなんだ。はいはいはい、ワン、オッケー。さてさて、オープン。お、いいね。どうするんです。あ、画面がずれた。映ってる、これ。映ってますね。大丈夫大丈夫。どうするんだっけな。中に入らないとダメか。ああ、間違えた。あれ、画面をもうちょっと上向きにしたいんだけど。あ、できたできた。この画面が一番好きだね。で、本に囲まれた生活がしたいと。まあまあ無難に。本か、
私はあんまり本はね、読まないんだよね。漫画は好きなんですけど、本で囲まれただから、まあいろいろ見てみますか。まずはね、お部屋の壁紙とかかな。本だから、そうそう、緑いいね。そうそうそう。なんで緑がいいかって言ったらね、目に優しいからですよね。あ、これいいかも。本が好きだから、これかこれ。どっちかだな。この黒い方もいいね。でもちょっとね、迷うな。本が好きなんだよね。これいいね。これでいこう。さらに、ほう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 。あ、いいですね、いいですね。ん？ちょっと待って。両面の本なら蓄音機積まれた本。はいはい。ベッド。あ、なんか木とかいっぱいある。草がいっぱいあったね。本棚ね、本棚。本が好きだから。これ、どうでしょう。こういって、それから、本をどしっと置いて、で、椅子が欲しいな、椅子。あ、間違えた。これだ。椅子。やっぱ本好きさんだからちょっと、あれだね。こういうのどうでしょう。ね。こういう椅子。いいんじゃないですかね。こういう椅子でいいっすかん、ん？こんな感じ。まあ一人暮らしだからね。椅子はまあ一つでいいかな。本に囲まれた生活と言ってたね。本棚を、あ、本って言ってもね、雑誌だって本に入るから。これも、こんな感じ。置いて、他には何を置きたいかな。テレビ。椅子はまあいいか。一人暮らしだよね。一人暮らしなので、まあ生活も大事なので、やっぱね、本だけじゃやっていけないと。コンロちょっとね、火の出るところ危ないから、こっち。このね、右側の方を、で、ちょっとご飯作っていこうかなっていう感じだね。コンロと、まあ、冷蔵庫置こうか。無難にね、無難に。あそこじゃない。こっちこっちこっち。ん？ OKOK。これでまあ、ね、生活には困らないので、蓄音機はここに置こうかな。で、こいつをこっち。で、手前の方でちょっと寝るところ作ろうかな。本好きさんにはね、こういうベッドでどうでしょう。お、いいですね。喜んでますよ。あ、間違えた。よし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 。で、テーブルあるし、椅子もあるから、なんだろうな。あとは、ランプ欲しいね。ふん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 。あ、
あ、そうだそうだそうだ。これ。どう？これ。これ良くないですか？これ。これをどうするかと言ったら、このね、寝るベッドの横に置いて、で、その上にまた、この人にはもう本に埋もれてもらいましょう。それが望みですからね、この人の。これだ。ライト。そうだね、ライトと、ちょっと大きいかな。これはちょっと、あれ。ゴミ箱。OK。今のはちょっと大きかったので、ゴミ箱。これね、雑誌。雑誌をね、ここ。ね、寝ながら読めるっていうね。でもね、どうしようかな。いいね、ここで。それから、さっきのライト。あれ？これでいいんじゃないかな。ああ、これでいこう、これで。で、本好きさんならね、結構、この実は本棚の前でも読みたいんじゃないかな。ということで、こんな感じ。ここでも読めるっていう。ね。こんな感じでどうだろう。あとは、そうそう、壁になんか貼りたいね。こういうの好きそう。こういうのどうだろう。あ、いいね、いいね、またいいね。あ、そうそう、時計が欲しいね、時計。時計、あ、いい時計を見つけましたよ。そこもいいんだけど、ちょっとね、そこは邪魔になるから、寝ながらも見える。こことか。どうでしょうか。ここいいかもしれない。あとはね、図書館なんかってね、あれだよね。この、これ。この木じゃないや、植物的なやつも、結構かかってるような、ね、イメージがあるんだよね。なので、もう一つ。ここは良くないね。植樹作るところに置きたくないよね、あれは。これいらないね。やっぱいらない。出ちゃう。なんだろうね。あ、そうだ。ここに置けばいいじゃない。そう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 。はい、一つ。ポンと、はい。で、あー、間違えた。こっちか。これで、なんか、囲むみたいな。いいんじゃないかな。よし。あ、そうそう、カーペット欲しいね。カーペットは、こちら。M サイズでどうだろう。こんな感じ。おお、いいね、いいね。いや、全体的に敷こうか。L サイズにしよう。あ、これは一回捨てないといけないんだね。じゃあ、これで L サイズ、ドン。よし。いいね、いいね。
壁紙ね、床を選んだ意味がなくなるけどね、これ絨毯敷くことによってこのマイホームが傷つかない。だけど火には気をつけましょうということで完成です。さあどうでしょうか。完成しました。どうぞご覧ください。キャラメルさん完成したわよ。トコトコトコカッタン、ワッフー。さあ今回はキャラメル様本に囲まれた暮らし見ていきましょう。今回の物件はこちら。玄関を入るとですね、こう周りに本がある。右も左も本があります。幸せそうですね。そうですそうです。そこで、おー、いいですね、ご飯を作っている。そうそう、そこならね、まあね、下にね、なんか落とさない限り燃えないから大丈夫。そうそうそう、それもいいね。そこで本を読むのもありです。それちょっと最高です。それもう最高。いいね。そう、そこで右から本を取ったりするんだよね。そうそう、そこで立ち読みもいい。立ち読みかな？ちょっと見えないけど。裏側。で、まあまあ壁があるからいいんだけどね。ここになんか入れてもよかったんじゃないですか。さあ、どうでしょうか？うわっふー。お、やったー、いいね。あ、ちょっとごめんなさい。そう、そんなに喜んでくれるとはね、嬉しいね。はいはい、ありがとうございます。ハッピーゲット、やったー。ハッピーもハッピーだよ、こっちもね。そんな喜んでくれたら自分のお家とかも作れるのかな、これって。まだ2日目なのでわかんないですよね。あ、ものすごく喜んでいたよ。よかったよかった。そうそう。あ、初仕事。リミックコンプリート。ミッションコンプリート。あ、ありがとう。アクション、出て使うのかな？そうそうそう、それそれ。おー、そうなんだ。下画面の猫。普通ならありえないよね、検証を終えて一人って。はい。あー、今日も頑張ったね。どうでした、ケントさん。ケントさん、あー、ありがとうございます。お疲れ様でした。飲みに行きますか。ぜひぜひ見ていってくださいよ。ね。はい。さあ、ね、ちょっと上見に行きたいな。これは私の椅子毛のお家はないのですかね。ね、上、ここにこうなってますね。で、ここでね、お着替えができます。これはまだ、このね、なんか頭アフロにするやつとかは触れないですね、まだ。これもまだ使い方がわからないらしいです。戻ろう戻ろう。さてさて、じゃあね、今日の仕事も終わったのでちょっとね、日報書こうかな。あー、疲れた疲れた。日報を書きます。はい。セーブ中、セーブ中。はい、じゃあ今日はここまでにしましょうかね。で、まあ初日一番最初のチュートリアルのところは撮ったのですけど、データが破損してしまいね、載せられなかったので、こちらの方ね、最初のお仕事の方を、ね、一番ね、この動物登りの一番最初のアップロードってことに
たします。では今日が1日目ってことになって、まあ2日目も頑張っていきたいと思います。ね、どんどん家をコーディネートするたびに動画を上げていこうと思いますので、よろしくお願いいたします。ではまた会いましょう。 See you again. Bye bye.